皆さんこんにちは、八丸です。ただいま明石海峡大橋から生トークでお送りしています。秋の晴天ね、本当に晴れ渡っていい天気です。もうちょうど体に当たるこの海風も非常に心地よく、暑くもなく寒くもなく、清々しい海風が体に吹きつけています。今日はアルブレイズを使って自宅から自走でここ明石海峡大橋へやってまいりました。しばらく、この瀬戸内海の様子
どうぞ皆さん一緒にご覧くださいませ。ここがね、自転車で通れるようになったらどんなにいいかと思いますよね。そういう構想もあったんですけれど、今はちょっとどうなってるか分かりません。棚上げになってるかもしれませんね。こっちですね、多分。
自転車走るんだったら違うかね。広いですね。高所恐怖症の人はダメでしょうね。これね、下に海が見えてますけど、お土産でも買って帰りますかね。